はい、今回のインターモード2018最大の目玉がスズキのニュー刀です。鋼を鍛えて磨き込んだ日本刀をイメージしたというデザイン、まさにこうキラキラと光るシルバーのカラー、そしてシェイプアップスタイリングはまさに刀ですよね。リアフェンダーとナンバープレートステア分離式としてコンパクトなイメージになってますし、テールカラーもこれ LED の最新型ですね。そしてショートマフラーにツインスパーフレーム、水冷直四エンジン、最高出力150馬力と聞いてますが、そのあたりの基本パッケージは GSX-S1000 と共通です。今回有名なイタリア人デザイナーを起用して作り込んだということなんですが、フロント周りはまさにこの日本刀の切っ先をイメージしているということですね。日本での発売は来春以降ということを聞いてますので、ぜひ期待していきましょう。